正しくなれないピアノ初級 A メロ動画の一員になります。手を練習するパートまで一度弾いてみます。では早速説明していきます。まず右手からいきますね。まず3番でレから、までやってみてください。3、1、5、4、4、3、4、5、4、3、1となります。いいでしょうか。はい、こうですね。この左手いきます。左手は3番でレです。まずレを2回弾いて、5番でラのシャープを2回、1番でファのファですね、4番でドです。はい、こうなります。レレラのシャープ、ファファ、4番でドですね。はい、では合わせていきましょう。ゆっくりいきますね。はい、最初はねこのぐらいゆっくりで大丈夫なので、何度も何度も練習してください。はい、こんな感じでね、ちょっとずつ早く弾いて、では弾けたということは次行きましょう。右手から行きますね。今ここの1番のファで終わってるんですが、次2番からソですね。ソファと行きます。そしてレファを1、2、3、2、2ですね。はい、こうです。いいでしょうか。2、1ですね。次にこの1番をここのレに持ってくる。レファソファファファミミファソラレですね。2、1、1、2、3、2、2、2、1、1、2、3、4、1、こうですね。で今度左手、左手はさっきと一緒です。1、2小節と一緒ですね。では両手で合わせていきましょう。ゆっくりいきますよ。こうですね。結構ね、右手がねずれてますよね。半音ずれてたりするので、上のね指番号ありますよね。ピンク色になってるところ注意して練習していってください。同時に弾くところがピンク色です。早く弾いていくと、最初はねゆっくりでいいですよ。ゆっくり弾いてくださいね。はい、こうなります。では後半の復習動画でも練習してみてください。